いらっしゃいませ。大丈夫？ Bless you ほこり？風かな？あ、違う。うん。そっか。本当大丈夫？うん。じゃあさ、補正を榊さんと代わろっか。ね。向こうの方がさ、人少ないじゃん。ね。多分この辺ちょっと今、埃が品出ししたばっかだからさ。うん。じゃあ、補正、よろしく。うん。無理しないでね。うん。よろしくお願いします。